大丈夫？え？ああ、その電球はいらしたんですね。あ、敵じゃなさそう。え、ミーのこと？あ、ミーって呼ぶの？自分のこと。そうです、私たちの世界へようこそ。あなた様にお会いできて大変光栄でございます。ありがとう。ごめん、迷子なんだ。なるほど。なるほどって。ではいくつかご説明いたしましょう。なるほど。すげえ声質もしてえな。まずどうやってここに来られたのかお聞きしても？よくわからない。目が覚めたんだ、あの変な家で。すごく暗かった。なんと、では見慣れない暗い場所でお目覚めになられたと。うん、私の予言通りです。お前予言できんのか、やば。あなた様こそが私たちが待ち望んでいた救世主でございます。私たちがってことは、あのロボットの残骸たちの中のなんていうの、生きてるロボットまだってことかな。あなた様がこの世界を永遠の暗闇からお救いになられるのです。うん、なんか太陽がなくなった世界らしいんだよね。これより重要な情報をお伝えします。なるほど、何でもお聞きください。じゃあ何から聞こうかな。ほう、いろいろ聞ける。上から聞いてこっか。この世界について。ここがどこなのか全然わかんないや。どこもすごく暗くて、あんまり遠くまで見えない。私たちの世界はいつもこれほど暗かったわけではございません。これほど壊れていたわけでもございません。しかし時間は待ってくれません。たとえ救世主であっても。うん、この世界は3つの地域に分かれております。ほう。今、あなた様はその外れ、不毛の地、一番最悪なところに、という場所におられます。遠くに見えるあの塔には、多分さっきムービーで出たあの、すごい伸びてるやつよね、天まで。かつて太陽が置かれておりました。はぁ、あ。あの高いの塔だったんだ。中心に近づくにつれて他の地域を横断することになります。あー、じゃあなんかあれかな、進撃の巨人のなんかウォールマリア、ウォールなんとかみたいな感じ、あの円形というかさ、徐々にこう区分されてるってことなのかな。平面的じゃなくてこう中 なんていうのこう、そいつを中心に区分けされてるってことなのかもしれない。この感じだとこの前哨基地のどこかに地図がまだあるはずです。前哨基地。あ、攻略しようみたいな話なのかな？そうなんだ。何から聞こうかな。うん。電球について。ミーが起きた家でこれを見つけたんだ。あなた様が手に持っておられるのが私たちの新しい太陽でございます。はぁ、あ、君たちの太陽？その通りです。数年ほど前、塔の頂上に鎮座していた以前の太陽は、その生命を大地に注いでくれていました。うん。しかしある日、光が消えてしまったのです。そう。この世界はまだ危険にさらされております。この世界の地表には、蛍光体と呼ばれる物質が豊富に存在しております。幸いなことに、この物質には以前の太陽光エネルギーが蓄えておりました。現在、それが唯一の光源となっております。しかしそのエネルギーには限りがあるのです。最後の光が消滅すると、私たちの世界も。そう。しかし、あなた様が新たな太陽を持ってこられたので、もう安心でございましょう。そんな無責任。急に、初対面に急にお前、世界の危機を投げつけるな、お前は。まずお前誰だ？その太陽を塔にお戻しください。結構塗装だね。めっちゃ一言なんだけど、こいつ。はい、旅の始まりでございます。お前が決めるんかーい。お前が、お前勝手に、お、これ、
ゲームだからいいけど、面と向かってこれ言われてみ、はぁってなんない？はい、旅の始まりでございます。いや、お前が決めんなよみたいな。あと太陽は壊れやすいですから、どうかは気をつけて。まあ電球だからな。太陽が砕けると世界は一瞬で滅びてしまいます。マジで？マジで？そんなそんなの持ってくの俺？マジで言ってる？梱包材とかに包んだ方が良くない？段ボールとかに包んでさ、絶対そんな方がいいと思う。世界が終わるやつむき出しで持ってくのやばすぎだろ。えって、そりゃそうなるわな。何から聞こうかな。マジでその反応だけでいいんかお前、本当にええんかお前。そりゃええってなるけど、ドン引きじゃねえかお前主人公も。あのコンピューターについて、最初の家にあったコンピューターかな。家の中でそのコンピューターを見つけたんだ。君の行動は2個に影響するみたいなことが書かれてて、でもミーが2個なんだ。あれは他の人に当てたものなの？これプレイヤーってことでしょ。ふむ、おそらく深井颯のメッセージだと私は推測。俺だー。深井颯？あ、それは私たちの神様のことでございます。我が神だ。ああ、敬え、従え、フィレフセ。深井颯です。私、あなた様がここにいらっしゃるということが、深井颯もここにいるということです。まあ深井颯で、ね、まあブーちゃんなんだけどね。これメタ発言だな。スチームの名前をね、俺確か深井颯にしてるんだよ。スチームの名前、何の名前を深井颯にしてんだこれ。深井颯が読むんだから、フルネームで言わないでくんだよ。これ設定変えれない？あなたのために導いてくれるでしょう。と言いますか、すでに導いています。まあ、確かに今俺操作してるからな。そうなの？誰にも会ってないけど、あなた様は、俺とまだ接触しておられないんですか？多分。太陽をもたらすものとして、あなた様は、俺と直に対応できる聖なる力を持っておられます。ほう。他の誰も持っていない力です。私など持ってんのか？いや、お前対話どころか、おめえに突っ込みまくってるけどな。俺はお前に突っ込みまくってるけどな。青いらっしゃい。めちゃめちゃ突っ込んでるけどね、お前に。何がお前旅の始まりだよ。お前が決めんな。目を閉じて集中するのです。ほう。そうだね。ニコ。こんばんは。まず一回一回フルネームで言うのやめてくんねえかな。ちょっと恥ずかしいわ。いる？それは私の名前ではない。おお、変えれる？なるほど。変えるわ。ブーちゃんにするわ。ブーちゃんにするわ。びっくりしたわ。普通になんか、俺のフルネーム急に出されて、これ、おい、ワンショットお前どっから取ってきたんだよ、俺の名前を。ブーちゃんだ、俺の名前は。ブーちゃんの方がしっくりくるでしょ。はじめまして、ブーちゃん。めっちゃ可愛いな、こいつ。おー、可愛すぎん。ミーの名前はニコって言うんだ。おー、なるほどな。いや、知ってるよ、ニコってずっと呼ばれてたからね。あ、勝手になってたの？そうそう、勝手に深井颯にされました。深井颯にされましたっていうのも、俺深井颯なんだけどさ。合ってんだけど、ちょっと間違ってるわ。対応できたじゃん。本当に聞こえた。でも、名前はブーちゃんだって。すごい。記録していた名前が間違っていたようです。いや、間違ってはねえぞ。間違ってはねえよ。間違ってねえけど、なんかちょっとちげえわ。データベースをアップデート中。ん？アップデート完了。遠慮せず、ブーちゃんに助けをお求めください。救世主なのですから。我こそ救世主。何から聞こうかな。家に帰る方法について。こんなこと言いたくないんだけど、でもちょっと自信ないかも。どうやってここに来たのかもまだ分かってないし。そうだね、急に目覚めてね、いきなり世界を救えとか言われてもね、なんだこのポンコツはってなるでしょうね。誰やねんお前って。ね、ちょっと前まではママと一緒にいたね。お前マジでお前
帰った方がいいよ。お母さん心配してるでしょ絶対。いや、マジで？ちょっと前までママと一緒にいたの？今まで悪夢の中にいるみたい。本当にそうだよ。ミーは早く家に帰りたいだけなんだ。いや、本当に今すぐ帰っていいよ。俺が許すわ。いや、もう、救世主が許すわ。帰っていいよ。俺、このままゲーム閉じてもいいもん、別に。いいよ。てんてんてん。あなた様の使命はこの世界を救うこと。お前ふざけんなよ。鬼畜かお前。お前マジで言ってるお前。この世界のに関する情報を提供することは私の使命であるとのと同じように、プログラムされていないことは何もお手伝いできません。鬼畜。やばすぎだろこいつ。申し訳ございません。本当にそれ思ってるかお前。申し訳ございません。その顔お前、お前思ってるかお前。俺救世主だぞお前。絶対思ってないだろその顔。そっか、あらかた聞いたな。とりあえず今は大丈夫。それはよかった。めっちゃ一言。こいつぶん投げ見てんの本当に。何がよかった、全然よくねえわ。幸運を祈っております。なるほどな。こっちみんな歩くのお前。